子猫が点滴を受けていて、母猫はぴたりと寄り添っています。子猫にとって点滴が大事なものと理解しているのか、絶対に外そうとはせず、子猫を優しく舐め続けます。獣医もそんな母猫と子猫の様子を見て、椅子に横になっている2匹をそのままにして子猫の診察をします。子猫が早く元気になってほしいと願う母猫と獣医。たくさんの優しさに包まれながら子猫はみるみるうちに回復していき、今では元気になり母猫と幸せな日々を過ごしているのでした。